私の名前はマリコ、25歳の会社員だ。大学卒業後、私はある会社へ入社した。しかし、今年に入り、私の地元に新しく支社が作られたことをきっかけに、私は新しくできた支社へ異動となった。先輩たちもいい人が多く、アットホームな雰囲気で仕事をしていた。その中に、シルバー人材で雇われていた近所のおばさんがいた。シルバー人材に登録している年齢ということもあり、超年長者や所長などと仲がいいという噂があった。そんな噂があると、なかなか言いたいことがあっても言えず、誰もおばさんには頭が上がらなかった。誰も頭が上がらないことをいいことに、このおばさんは平然と仕事をせず、基本的に休憩室の専用椅子にふんぞり返って昼寝をしていることが多かった。私はそんなおばさんのことをあまりよく思っていなかった。それは私だけではなく他の人も同じだったのかもしれない。しかし私たちは噂が怖く、あえておばさんの話題をしなかった。おばさんは時折ふらふらと歩き回り、あんた頑張ってるね、おばちゃんがアメちゃんをあげるよと若い男性社員にはちょっかいを出し、こんなこともできないんだかね、まったく近頃の若いもんはと来客用のコーヒーを勝手に飲みながら女性社員に嫌味を言っていた。共有の冷蔵庫に入っているものや休憩室にある食べ物は自分のものという認識らしく、誰かが買ってきたお土産や個人的なお菓子やジュースなども勝手に食べて、休憩室はおばさんが食べ散らかしたゴミで溢れていた。自分で食べたものくらい片付けろ、つか勝手に食べるな。清掃員としてもいろいろアウトで、本来なら制服を着用しなくてはいけないが、おばさんはそれを無視。シミがついている薄汚いエプロンを着用し、どぎつい化粧。いろいろなものを食い散らかしているせいか肥えており、香水の匂いと体臭が入り混ざってはっきり言って臭い。清掃員なのに掃除をしている姿を一度も見たことがない。迷惑すぎる化け物みたいなおばさんだった。そんなおばさんを所長は注意するわけでもなく、仕方ないなぁと苦笑いすることが多かった。おばさんの行動に所長に直訴した勇者もいたが、所長はまあまあとなだめるだけ。仕事はできる人なのに、なぜかおばさんの行動に対しては大人かれ主義を通していた。このおばさん、近所ということもあったので、所長はもしかしたら変な噂を流されてしまうかもしれないと思ったのかもしれない。そんなある日、私は限定のお菓子を購入して休憩室にある冷蔵庫に入れておいた。本当は会社に置いておきたくなかったが、地元でも人気のケーキ屋さんが限定のお菓子を販売していた。すぐ売り切れてしまうので、どうしても食べたかった私は、会社からも近いということもあり休憩中に買ってきた。箱にも絶対に食べるなとメモを貼っておいて、みんなにも冷蔵庫に入れてあるお菓子絶対に食べないでくださいね、そう宣言しておいた。私は帰ったら限定お菓子を食べるんだというモチベーションで午後からの仕事を頑張っていた。そして仕事が終わり、休憩室の冷蔵庫を見ると、限定お菓子がない。私は休憩室のあちこちを探し回ったが、どこにもない。冷蔵庫に入っていたお菓子知らない？見なかったよ。知らないな。休憩室だけではなく会社中を探したが、どこにも見当たらない。そんな時、休憩室のゴミ箱にお菓子の空き箱を発見した。そんな。私は落胆し、そのまま家へ帰った。誰だよ、私の限定お菓子食べたの、絶対許さないんだから。翌日、私は仕事の合間を見て誰が限定お菓子を食べたのか調べた。もしかしたらあのおばさんじゃない？私も冷蔵庫に入れておいたもの食べられたことあるよ。確かに普段の行い考えても、おばさんが食べたという説が濃厚だ。そんな時、おばさんがやってきた。相変わらずしけた顔してるわね。ちゃんと仕事してるの？ちゃんとやってます。あんた女子力低いんだから、もうちょっとシャキッとしなさいよね。私みたいに女子力高くなかったらモテないんだから気をつけなさいよ。仕事もしないくせに、どの口が言ってるんだか。そういえば、あそこの限定のお菓子とても美味しいわね。あんた食べた？
女子は限定物に弱いんだからちゃんとチェックしないといけないわよ。いえ、まだです。昨日冷蔵庫に入れておいたのになくなっていたので。するとおばさんは少し焦ったような顔をしながら、へえ、そうなんだ。あ、仕事しないと。おばさんは慌てて休憩室に戻っていった。いや、仕事しろよ。そういえば昼休憩が終わってからは休憩室はおばさんが占領していた。やっぱりおばさんが食べたんだ。そう確信した私はおばさんに復讐をすることを決意した。どうやって復讐してやろうか、私はしばらく考えていた。そういえばもうすぐバレンタイン。料理が好きな私は毎年チョコを使ったお菓子を作って会社に配っていた。そうだ、私はあることを思いついた。そして迎えたバレンタインデー、私は前日にチョコトリュフを作りでっかいタッパーに入れて会社へ持って行った。一人一人に日頃の感謝の気持ちを込めて昼休憩に配っていった。もちろんあのおばさんにも配った。これバレンタインのチョコです、よかったらどうぞ。あら、これしかないの？全員分作ったので。マリコありがとう、美味しいよ。みんな喜んで食べてくれてお礼を言ってくれた。最後の一粒は自分用、仕事終わったら食べるので冷蔵庫に入れさせてください。私はわざとみんなの前で宣言しておいた。もちろんおばさんもその宣言を聞いていた。そして昼休憩が終わり、みんなは仕事に戻った。おばさんはいつものように休憩室でそのまま休んでいた。あれ、みんな仕事に戻ってますよ。これから休憩室の掃除するからいいのよ。そうですか。私はそのまま休憩室を後にした。しばらくすると、ギャー、休憩室からおばさんの叫び声が聞こえてきた。おばさんはそのまま休憩室から飛び出し、そのまま帰ってこなかった。どうしたんだろうねー。しばらくおばさんは出勤せず、数日が経った後に年齢により体力が限界を迎えて体調不良を言い訳に退職したと聞いた。そうかそうか、あのハバネロの塊入りわさびソース土練りトリュフ、私も作ってから目と手がしんどかったんだよね。バレンタインの日、おばさんが休憩室から出て行ってからゴミ箱もシンクも確認したけど何もなかったから、きっと一口で全部食べたんだろうね。確かに私はみんなの前で食べないでと言ったし、自分用のトリュフがみんなと同じものだとは言っていない。ちょっと懲らしめるだけでよかったけど、まさか退職するなんて思わなかった。それから新しい清掃員の方が入り、会社は以前と比べてとても綺麗になった。清掃員の方はとても丁寧な方で、会社のみんなからの評判もいい。おばさん、本当に仕事してなかったんだな、と改めて思う。どうやら近所にも変な噂は流れていないようだ。そして私は、あの激辛トリュフを作るためだけに買ったデスソースをやっと使い切った。あー、辛かった。でも激辛に目覚めてしまい、今では辛い料理を作ることもしばしば。さすがにあの激辛トリュフはもう作らないけどね。会社でも平和にこれからも過ごしていけたらいいな。ご視聴ありがとうございました。また見てね。